朝日も1時間半ぐらいかけてほどいて大口を作ってます。8メーター座ってるこの辺が糸くずだらけになるんですよね。さあ回してるんですか。うん。始まりました。今宵の日の始まりです。やべ、消えたかな。うわ、消えたかも。焚き火だけで調理はしないんだよね。そうですね。直火と伺ってたのでそう、直火じゃしにくいかな。ミスった。皆さん今日何ですか、晩飯。餌。乾いてるようで水吸ってますね、この辺の枝。うん。やべ、消えそう。なんか
なんか労働してめっちゃ気持ちいい。俺ももう何もせんでいいかなぐらい思います。達成感が。着いたかな。そうや、もうひろしチャンネルに映り込んでる純一ダビッドソンです。いいですね。せっかく薪割り台作ってもらったのに使わないって。自分がしてる気分になる。俺だけ片付けでも。いやもうこれなら木も全部燃えてくれればうん灰だけ持って帰って。いいですか。ああまあね、そうですよね。燃える燃える。電柱のワイヤーのカバーとかも溶けたじゃん。ですね。いやー幸せ。
1回500円にしましょう米津さん。一応金は取りましょう。設備っていうか維持費。米津さんが時々来て片付けたりする。道具小屋を作りたい。そうですね。別にビニールハウスでもいいんで。ビニールハウスだとあれか、湿気が巻き小屋ね。屋根だけつけとけばいいですね。安いタープ一丁買えますか。でもうブルーシートでいいです。下の段の端っこの方に。いいと思う。その電気わざとあっちに向けてるんですか。いやとりあえず引っ掛けてるだけです。トイレよかった。一応この辺にこう一個は引っ掛けてトイレ行く時とかは使う。これ一個で明るいんですよね。もうこれいらんぐらいですよ。さっき俺が叩き割った木のやつ。